2018年3月27日21時30分、広島が27日、マツダスタジアムでナイター練習を行った。開幕に向けて飛球への対応や連携プレーなどを確認。丸は、久しぶりの白母だったけど、今まで通り普通にできた、と頷いた。右足首骨折からの復活を目指す鈴木にとっても、開幕戦は久々の屋外でのな。ビターとなるが、慣れていければ大丈夫だと思う、と好感触をにじませた。今、あなたにおすすめ。